はい、皆さんこんにちは。ジュール渋谷店、店長の佐藤優馬です。こちらが、僕の専属のアシスタントの坂爪くんです。今日は、インテン TV 第1回目、ウェラさんの、イルミナカラーと、システムトリートメントの良さを、ご覧いただいている皆様に、伝えていけたらなと思っておりますので、今日はよろしくお願いします。はい、では今日は、イルミナカラーのトワイライトとオーキッドを使って、僕が、実際に営業中で積極的にお客様に、おすすめさせていただいている鉄板色、ラベンダーアッシュを作っていきたいと思いますので、はい、では早速、お薬を、混ぜて塗っていきます。モデルさんの、今日ベースが、13レベルで少し黄色みが強いモデルさんになります。で、僕のこのカラー剤の特徴としては、トワイライトなんですが、イルミナカラーが、発売当初から当店イルミナカラーを導入させていただいてまして、その中でもトワイライトの色味が僕はすごい好きでよく使っている色味になります。はい、では実際に、塗る前にまず、リュクスの、ブーストを使っていきます。で、リュクスのブーストにはキラチン成分がしっかり入っていまして、カラーの浸透率がぐんと上がります。これで髪の毛の状態をしっかり保ってからカラーしてあげると、色ムラとかにもなりにくいですし、すごくいいアイテムになっています。では実際に塗っていきます。カラーなんですが、トワイライトと、オーキッド、どちらも8レベルで、2対1で、混ぜて塗っています。トワイライトの色味がすごく綺麗な色味なんですけど、少しやっぱ赤みがちょっと強いので、そこを、オーキッドで、補っていくようなイメージになります。で、オーキッドってすごく使いやすい色味になっていまして、例えばブリーチとか、ハイトーンまで、上げたお客様に対して、オーキッドの12レベルを少し補色として使ってあげると、黄色みも綺麗に抑えてくれて、求めたいメイン色が発色してくれる、もう僕は結構便利な色味として使っています。はい、では、これで、塗り終わりましたので、ここから、トータル20分、置いて流していきます。ここからは、専属のアシスタントの坂爪さんにしっかり、トリートメントをやっていただきます。最初やっぱりシャンプーしただけなので、結構髪の毛絡まりやすいので、できるだけパネルを細かくしてあげてつけていくのがいいと思います。僕はだいたい4パネルに分けさせていただいて、スライスでだいたい3パネルぐらいでつけていきます。で、つけるところとしては、うちのサロンではだいたい中間から毛先に塗布していきます。で、このリキッドヘアつけた時にもうコームの通りが変わるのがすぐお客さんにも伝わると思うんで、この時点で結構お客さんは実感してもらえることが多いと思います。で、この時に僕が気をつけてるのは、できるだけキューティクルの方向を一定にしてあげることをちょっと注意してます。で、全体的にキューティクルの方向をちょっと整えてあげて、これでうちの店ではラップをしてソーラーで5分ぐらい置いていきます。で、次に使うものなんですけど、インフュージョン、カラー成分のインフュージョンを使っていきます。で、中間から毛先にだいたい3滴ぐらい垂らしていきます。で、これもつけすぎると悪いんで2パネルぐらいでつけていきます。次につけていくのがリュクスのエマルジョンになります。リュクスのエマルジョンも4ブロックに対して3パネルぐらいでつけていくとちょうどいいかと思います。で、やっぱりお客さんが一番気になるところっていうのが毛先の方だと思うので、できるだけその毛先の方をきれいにするっていうことも意識していくと、お客さんからの好評は、お客さんから実感はすごい得られると思います。で、最後にマスクを塗布して、今度はスチーマーで5分加温していきます。で、結構重さが左右されてしまうので、マスクはできるだけ中間から毛先は塗布量多めというか普通ぐらいにしてあげて、根元はあんまりつけすぎないようにしてあげるといいと思います。
で一度全体塗布してからタッピングっていうトリートメントを内部に浸透させる技術を使っていきます。でこれで一度スチーマーで5分放置していきます。全体的にトリートメントなじませる工程を踏んでから流してます。スタイリング剤は、アイミの、2番と、リュクスのオイルを混ぜて使っていきます。はい、イルミナカラーの最大の特徴はやっぱりツヤとダメージレスなところです。月1で、通われているお客様も全然やっぱりダメージ、がないっておっしゃってくれてますし、やっぱりこう大人上品な、お客様には特におすすめなカラー剤になりますので、ぜひ試してみてください。